それでは今回はこのバンデグラフっていう大きな静電気が発生できる装置を使って実験をしてみたいと思います。で、今回の実験はこの電気の粒、電子っていうものがどういう風に流れているのかなっていうのが想像できるといいと思います。それでは、スイッチ入れてみますね。はい、今このベルトのところで発生したこの電気の粒がバンデグラフを通って反対側の玉から逃げていくのがなんとなく想像つくでしょうか。はい、こういう流れをしていますね。で、反対側の玉はアースって言って電気を最後流していく線につながっています。では次はこのバンデグラフとこのアースの間を空けていくとどういう風になっていくのかっていうのを見ていきましょう。それでは電気を暗くしますね。はい、これ電気の粒、電子が飛び出て放電しているって言います。で、だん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 離していくと、飛ぶ回数は減るけども1回に飛ぶ電気の量がなんとなく大きくなってるのが分かりますか。次はね、この絶縁台っていって電気を通さない台に乗って人間に電気を貯めてみたいと思います。今カメラに映ってないと絶縁台の上に乗っています。この状態でバンデグラフに触ってスイッチを入れると、はい、だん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 僕に静電気が溜まっていきます。映像だと分かりづらいけど溜まってる本人にはちょっとゾクゾクするような感じになってきますね。電気の流れがここで作られて僕に溜まっている状態ですね。で、しばらくちょっと早送りしていきたいと思いますね。髪の毛が短いから分かりづらいけど、この毛先の細いところにこの電気が溜まりやすいっていうのが特徴があるみたいですね。今バシッときましたけどね。じゃあそれではこの状態で電気を消して僕から指から放電をさせてみたいと思います。はい、じゃあいくよ。次はハミリポンの風車、バンデグラフで作った静電気が細い針の先から抜けてこうやって回り始めるんだよ。これはフランクリンモーター、電子をこういう風にバンデグラフから渡して自分で運んでアースの方から逃げていくからモーターが回転します。スイッチオン。今度は小さい紙、このシュレッダーゴミを上から振りかけるとどうなるかな。これはバンデグラフから電子を受け取ってバンデグラフの電子と反発して吹き飛んでいくんだよ。今度は蛍光灯を近づけてみますね。はい、光るのが見えますか。電気がどういう風に流れてるのか想像できるかな。で、次はね、蛍光灯を半分で持ってみたいと思います。そうすると手より前のところだけ光りますね。電子がバンデグラフから蛍光灯に流れて手から逃げていくのが見えるかな。最後はこれカットマネキンを乗せてみたいと思います。もうどうなるか予想がつくよね。やってみるよ。よし、スイッチオン。はい、電子がカットマネキンまで行って髪の毛の先から少しずつ電子が逃げていってるんだね。アースを近づけるとおっと、どんどん電気が抜けるので髪の毛が一旦下がりますね。
これさっきの実験と何と一緒かな？そう、ハミルトンの風車と同じで、先の方が細いと電子が逃げていってるんだね。はい、実験はこれでおしまい。